いやまあね、チャンネル登録者70億人突破いたしました。もう世界のほぼの人がね、僕の動画見てるということで。でもね、ちょっともう限界見えてきたな。ちょっと高い策を考えます。まあね、もう70億人、まあ、近辺だったんですけど、やっぱ僕ね、もうこんなにチャンネル登録者数いたら、金持ってる、金有り余ってる、どうするって言ったらね、アフリカとか、全部ね、開拓したっていうか、インフラとかね、セーブして、全員にスマホを配りました。格安スマホですけど。で、アカウントを無理やり作らせて、チャンネル登録者70億人まで突破いたしました。まあね、70億人の名誉に比べれば安いものです。嘘です。ね、めちゃくちゃ痛い出費ですが、まあ、配り終えましてね、まあ、やってきましたよ。いやそれでね、無理やり70億人突破させました。ね。そういうね、その生活、必要最低限度っていうか、なんか、なんだ文化的最低なんだろうの生活を保障する代わりに、はじめ教授のチャンネル登録者、チャンネルを登録してくださいって言って回りましてね。で、みんなチャンネル登録してもらいました。別に俺の動画見なくていいと。チャンネル登録だけしてくれと。もし暇な時があったら見てみてねって。言いました。いやー、まあね、70億人。どうしようかな。ちょっと限界見えてきたな。70億人ですけど、頑張りたいと思います。じゃあ。